はい、皆さんこんにちは。石野里乃です。はい、ということでですね、今回は私里乃がですね、料理を皆さんにお届けしていきたいなというふうに思います。はい、早速今日何を作りますかと言いますと、トンデリングを作っていきます。皆さん知ってますか？トンデリング。トンデリングっていうのは玉ねぎの真ん中をくり抜いて、そこに豚肉を巻きつけて、ちょっと甘じょっぱいちょっと主食みたいな感じなんですけど、それとあとは今日ご飯とお味噌汁も、作っていきたいなというふうに思ってます。ちょっと皆さんよければ食べたいなって思ったらぜひこのレシピっていうか私の作ったやつを真似していただけると嬉しいなっていうふうに思います。ということで早速やっていきましょう。まず手を洗います。緊張。まずはですね、トンデリングを作っていくんですけど、キャーン、玉ねぎです。これは新玉です。はい、これをまずは切っていきます。うわー、なんかすごい甘そう。したらですね、まずここでリング状にしていくんですけど、なんか私の経験上薄いとなんかそんなに食べ応えがなくて、なんか火が通っちゃうとしなしなになっちゃうので、ちょっと太めでも大丈夫です。こんぐらいですね。よいしょ。これぐらいですね、厚さとしては。私最近本当になんか玉ねぎが好きで玉ねぎをよく買うんですけど、玉ねぎって美味しくないですか？なんかあんまり私生野菜、なんか生で食べる玉ねぎあんま好きじゃないんですけど、火を通して食べる玉ねぎがすごい美味しいっていうことに最近気づいたので、私はこの料理が大好きです。でも本当に簡単なんですよこれ。だから皆さんもぜひ作ってみてください。まずここでトンデリングのコツとして、端っこの部分はちょっとお肉を巻くのが大変なんですね。なので端っこの部分は後で使いたいと思いますので、そう今日お味噌汁も作るって言ったじゃないですか。その時にこの玉ねぎを使っていきたいと思うので、端っこの部分はちょっと端っこに避けときます。この真ん中の部分取れたやつを中をくり抜いていきます。やばい、全部剥がれちゃうこれ。危ない。こんな感じです。こんな感じで剥がしていきます。SNS でリクエストトゥイッシュを募集したんですけど、その中から質問を答えていきたいと思います。皆さん質問してくださった皆さん本当にありがとうございます。ちょっと全て答えられるかわからないんですけど、時間が許す限りは私全部今日皆さんの相談だったりとか質問に答えていきたいなっていうふうに思っていますので、料理と一緒にぜひお楽しみください。ということで答えていきます。はい、まずですね、どうしようかな。映画館の座席はどのあたりを選びますか？鑑賞時マストの飲み物や食べ物がありますか？これは私映画館大好きなんですけど、よくお母さんと映画を見に行ったりするんですけど、その時は基本的に一番後ろの席を選びますね。一番後ろの席はなんか私的にすごくなんだろう、落ち着いて見れるっていうか、なんか後ろの人のこともあんま気にしなくていいし、なんかすごくいい感じに見れるので、私はよく後ろの席に行ってるのと、あと食べ物で言うと私はポップコーンをお母さんと一緒に食べたりします。めちゃめちゃ本当に映画館のポップコーンってなんであんなに美味しいんですかね。なんか本当になんか映画館で食べるポップコーンほど美味しいものはないって思っています私は。はい、皆さんもぜひ後ろの方の席も見てみてくださいね、座席取るとき。はい、ということでじゃん、型抜きが終わりました。なんかね、端っこも使えないって言ったんですけど、意外に負けそうなのでちょっと今回は軽く使ってみたいと思います。ここにくり抜いた
端っこの部分の玉ねぎを取っといたので、これは後でお味噌汁の中だったりとか、あとこれをソース作るんですけど、ソースにみじん切りした玉ねぎも必要なので、ちょっとこれは後でまた使います。ということで取っておきます。はい、次豚肉です。これをお肉に巻いていきます。これを、オニオン玉ねぎに巻いてやばいね。ちょっと今回は生肉を触るので、ちょっと手袋をつけていきます。でまずですね、じゃん、豚肉を取りまして、オニオンあるじゃないですか。これをこうやって巻いていくんですよ。本当に簡単です。本当にお子さんとかがいらっしゃる方とかも多分、じゃあ手伝ってって言って手伝ってくれる小さい子とかも手伝えるような内容なので、すごくいいと思います。これ大体何枚ぐらいなんだろうな。じゃあまずはね、1個目ちょっと巻いた感じを見せていきたいと思います。じゃーん、できました。可愛くないですか？そこみたいな感じなんですけど、だいたい豚肉2枚半ぐらいがオニオンに対して玉ねぎに対して巻ける数ですね。これぐらいのやつを全部にやっていきます。じゃあこの間にですね、私は質問にお答えしていきたいと思います。じゃあまず、今日は頑張ったぞって日にどんなご褒美を自分にあげる？りのちゃん毎日頑張ってて偉い。うわー嬉しい、褒めてくれた、ありがとうございます。そうですね、私は頑張ったご褒美はなんか自分がその時に欲しいものだったりとか、なんかその時の欲で決めちゃうんですけど、基本的には欲しいものを買ったりとか、あとは見たかったアニメを一気見するとか、なんかそういうことをやってますね。ご褒美か。でも家でゆっくりする、あとお風呂長く使ってお風呂の中で映画見たりとか、なんかそういう系のことが多いかもなです。皆さんどんな自分にプレゼントあげてんのか、どんな自分に、みんなのご褒美気になるかも。ちょっとぜひここまで送ってください。はい、次。おすすめのドライブルート教えてほしいです。いいですね。おすすめのドライブルートか。じゃあこれを質問してくれた方は免許持ってるのかな、それとも助手席派？おすすめのドライブだと、そうだな、私は江ノ島あたりを運転するのが大好きです。っていうのも、私あんまりその混んでる道とか好きじゃなくて、やっぱ都内ってこう道路の途中に車が止まってたりとか、やっぱり車線がちょっと狭かったりするんですけど、江ノ島とかなんか海沿いとか、あとそれこそみなとみらいとか、あと豊洲とかで本当に1車線あたりの幅が広くて、道もすごい広くて、なんか運転しやすいなっていう風にすごく思うので、海辺だったりとか豊洲とかみなとみらいとか私はよく好きですね。そこをよくっていうか、ドライブするときはそこを比較的ドライブすることが多いですね。みんな私の車に乗りたいと思ってます？じゃあいつかね、これがもしかしたら皆さんの質問答えるときに私が運転してる姿をお見せできるかもしれないので、ちょっと皆さんたくさん言っといてくれたら、もしかしたらこちら側のね、運営のスタッフさんが採用してくださるかもしれないので、皆さんちょっと根気強く言っといてください。それまでに私は頑張ってナビゲーターがいなくても運転スイスイってできるように頑張りますんで、ちょっと皆さんいつか私のドライブ企画ができることを願っておいてください。じゃあ次。疲れた
時に食べたいトップ3を教えてください。私はジャンクフード。わー、ジャンクフードね。わかるわかる。ジャンクフード食べたいよね。ポテトとかでしょ。わかる。疲れた時か。何食べたいかな。でもなんか最近はお米食べたいって思うんですよね。なんかご飯が食べたいなって思うんですけど、あとは何だろうな。まあ確かに私もジャンクフード食べたい。あとアイスも食べたい。トップ3って言ったよね。だからアイス、ご飯粒、あとなんだろう、アイス、ご飯粒、アイス、ご飯粒、チーズが食べたい。あ、ピザとか食べたいです。いやだから私もやっぱジャンク系なのかな。そうあのさとか言っちゃった。今さ、ご飯粒って言ったじゃないですか。なんか私この前になんかリボンに質問したことがあって、なんかこう普通にご飯あるじゃん。ご飯を私ご飯粒って呼ぶんです。これ間違いですか？ご飯ご飯、まあ、粒ってこれか、粒ってことになるから間違いではない。じゃあご飯粒です。はい。食事制限しなきゃいけないのにお腹が空いちゃった時、イシュちゃんたちはどうしてますか？辛いですよね。わかります。そうですね、お腹空いた時はなんか水を飲むって言ってる方とかも多分多いと思うんですけど、私なんかお腹空いた時に水飲むとちょっと気持ち悪くなっちゃうんですよ。なので炭酸水を飲むようにしてます。炭酸水とかで、それでちょっとお腹を膨らます。でそれでもお腹空いたなっていう時はなんだろうな、時間帯にもよるな。夜とかだったらもう寝ちゃう。すぐ寝て、もう次の日の朝に食べたいものを考えとく。それを楽しみに朝起きるっていうのをやってるんですけど、そうだな、昼とかだったら納豆を食べるとか、ちくわ食べるとか、なんかちょっとヘルシーなもので小腹を満たすのと、あと食べ物好きな方って本当に多いじゃないですか。私も食べるの好きなんですけど、趣味を見つけるのがめっちゃいいと思います。自分の好きなこと、例えば絵を描くとか楽器触るとか、なんかそういう好きなことを見つけるのって意外にその時間に没頭して食べ物のこととか忘れられるんで、なんかそういうことがない人とかは自分が好きなものなんだろうとか、アニメ見るの好きとか映画見るの好きってもいいんですけど、なんかそういう没頭できるものを探すのも一つの手かもしれないです。はい、ということで、私は今お肉を巻き終わりました。じゃじゃーん。この豚肉を巻き終わったので間違えた。玉ねぎに豚肉を巻き終わったので、ここに小麦粉と塩コショウを振りかけていきます。じゃあまず塩コショウから先にやっていきます。塩、やばい、すごい。なんかこれあれですね、なんか3分クッキングみたい。塩少々。これ両面にもやってきますよ。やっていくんですけど、ちょっと裏返すのがあれなんで、まず胡椒。塩コショウ一緒になってる人とかいたらそれで大丈夫ですよ。はい。これを裏面にもやっていきます。適量で。今日は玄米なんです。ご飯。みんな何のお米好きかな。そして次、小麦粉をですね振りかけていきます。はい、できました。これで塩少々、胡椒少々、小麦粉少々をつけれましたら、次はですね焼いていきます。はい、ということでですね、これから焼いていくんですけど、まずごま油をじゃーんシュー
まあ大さじ1杯ぐらいですね。やっていきます。でも温まるのが早いのでちょっと弱中火ぐらいでどっちやねんって。はい、焼いていきます。でこれがまず最初に、あ、待って、これまず入るのか問題。あ、でも入るか。あ、ギリ入りました。これで両面に焼き色をつけていきます。まずちょっとこれを待ってる間にですね、玉ねぎを切っていきます。ソースに玉ねぎを余ったやつ入れたいのと、あと、お味噌汁にも玉ねぎ入れたいので、じゃあまずみじん切りから軽くしていきます。みじん切りすぎるな。まあこんな感じでね、まあみじん切りなんでざっくばらんにこんな感じでね。ちょっと待ってくださいね。もうちょっとだね。もっと細かく切って。ブンブンチョッパーとかある方はブンブンチョッパーでも全然大丈夫ですよ。お味噌汁に入れるやつは4等分ぐらいで切っていきます。この間にこれに合わせるですね、お味噌汁も作っていきたいんです。お味噌汁じゃないお味噌汁じゃないよ、もう頭パンクしちゃうよ。まだ焼き色つかないので調味料作っていきます。まず料理酒が50、そしてみりんも50、100ですね。そしてめんつゆも50、そして生姜もちょっと1かけぐらい入れます。そしたら混ぜます。混ぜるんですけどちょっと焼き目チェック。おいしそう。わあ、おいしそう。もうちょっとだけこっちはやります。でも焼き目ついたらひっくり返してくださいね。それでこれをちょっと混ぜていきます。ソースです。だいたいね、これ本当に油気をつけてくださいね。豚肉なんで。ナイスビジュアル。はい、ということでこれでほら先ほどね作った調味料たちを入れていくのと、あとこの余った玉ねぎを入れていきます。これ本当に玉ねぎみじん切りしたやつなくてもいいんじゃないかってなるかもしれないんですけど、これあった方が本当に美味しいです。はい、ということでこれをですね約10分ほど煮込んでいくんですけど、蓋をしながら、これ蓋してる時に適度にひっくり返してくださいね。これ片面だけタレ吸っちゃうと片面だけ味濃いみたいになっちゃうんで、まずこれはここで一旦10分間待ちます。私こういうタイムキーパー系ちゃんときっちりするタイプなんで、今時計見たんで10分後適度に見ていくんですけど、はい、ということでですね、この間に私は料理ができる女性だということを皆さんにお伝えしたいので、この時間をただぼーっと過ごすのではなく、もう一品、私先ほどお味噌汁を作ると言ったんですけど、お味噌汁を作っていこうと思います。まずですね、今回は私大好きなきのこちゃんたち、そしてわかめと豆腐とお味噌でそうです、お味噌汁なんでお味噌は必要なんですけど、
作っていこうと思うんですけど、先ほど余ったね玉ねぎも入れていこうと思います。はい、ということでここにだしを取っただし汁があるので、これを火にかけていきます。じゃあきのこ入れていきます。私もお味噌汁とか作る時とかは基本的に余ったお野菜とかをもうたくさん入れてっていう感じなので、何を入れるっていうよりかは本当にただ単にたくさん入れるっていう感じなんですけど、玉ねぎですね、さっき使った玉ねぎを入れていきます。これがですねちゃんときのことかお野菜に火が通るように煮ていきます。やばい、具だくさんすぎたかな。まあいっか、まあいいややばい、今日の口癖まあいっかだ。まあいいよねっていう精神であ、そうだそうだ、忘れてた、やばいわあ、やばくないですか皆さん、これ見えます？もうホロホロすぎて、まあ 1,2 分残ってるんでこのまましときますね。じゃあここでちょっと見ながら質問を答えていきます。でまず歌声をかっこよくするためのアドバイスが欲しいですとのことなんですけど、歌声をかっこよくするためのアドバイスなんだろうな。でも歌を上手くなるためのアドバイスとしては、自分の声を知ることが一番大切なんですけど、私よく自分の声を録音するんですね。だからボイスメモの数が本当にすごくて、今240何シャープ200いくつみたいになってるんですけど、常に歌う時は必ずボイスメモを取るようにしてて、っていうのも一番自分の声がどういう発声してるのかとかが分かるのが一番いいと思うので、ボイスメモをおすすめします。歌が上手くなりたい方は。かっこよくなりたい方はもう自分が合う曲を見つけるのが一番いいですね。はいです。ちょっと一旦これ火止めますね。これ火止めて余熱でも大丈夫なので。わわわキッチンになってるよ、これ忙しいよこれ。はい、こんな感じで入れていきます。あ、ちょっと大きいかも。あれか巻いた禁止にした方がいいかなこれでわかめを、あ、やばい、具だくさんいいね。まあいいか、いやいや本当に別にこれ素で出てますからね。これお味噌入れていきます。山盛りいっぱい、これを溶いていきます。わー、美味しそう。さあテイスティング、もうちょっと奥。いただきます。美味しい、美味しいです。これは美味しい。いいお味噌汁も無事できました。この完成をね見ていきたいと思います。いきますよ、せーの、じゃーん。美味しそう、さすがすぎる。はい、ということで料理が完成したので、ここから盛り付けて、なんとテラスでご飯が食べれるみたいなので、テラスでご飯食べていきたいと思います。はい、ということで無事料理が完成しました。はい、いろいろてんやわんやって感じだったんですけど、無事料理ができたと思うので、できましたので食べていきたいと思います。ということでいただきます。わあ、美味しそう。本当にビジュアルが。ちょっとまずはですね、お味噌汁からいただきます。きのこ美味しい。私きのこ大好きなんですけど、苦手じゃない方いらっしゃったら、苦手じゃない方だったら本当に美味しいって思えるようなお味噌汁なので、ぜひ皆さん作ってみてください。本当に美味しい。そして大本命のこちらのトンデリング、こちらの玄米とともにいただいていきたいと思います。ちょっとまず一口玄米食べていい？ごめんね、ちょっと玄米食べたくなっちゃった。ということでトンデリングいただきます。
あれ、田中裕樹が物欲しそうにこちらを見ています。こちらです。美味しそうって言ってます。さあ果たしてどうなのかということで、いただきます。ちょっと噛み締めさせて。ありがとうございます。とても美味しいです。びっくりするぐらい美味しい。でも私何回も作ってるんですけど、本当に美味しい。なんか玉ねぎに豚肉巻いてるから、あんまりそんなに罪悪感ないっていうかだし、本当に絶対にお米と合うから、皆さんお米とともにですね食べてほしいなって思いますね。本当に、しかも10分間煮込んでるんで、肉にタレが味染みてますし、あと玉ねぎも甘くて、やっぱ新玉っていうのもよりあって、すっごい美味しいです。これ本当に多分作った工程、私がてんやわんやしてたからちょっと難しいかなって思っちゃった方もいらっしゃるかもしれないんですけど、本当に玉ねぎに豚肉巻いて煮るだけなんで、本当にぜひ今日は何しようかなって迷った方だったりとか、一人暮らしの方だったりとか、作ってみたいなって思った方はぜひこのトンデリングやってみてください。本当におすすめです。ちょっともう一口食べます。すいません、食べさせてください。美味しい。あ、そうだ、言っとこう。よし。はい、ということで今回私はトンデリングを作らせていただいたんですけど、皆さんいかがだったでしょうか。本当にね、途中からてんやわんやしたりとか、まあいっかみたいな感じでなっちゃったんですけど、まあいいかっていうのは普通に妥協じゃなくて、これでも美味しくなるっていうあれなので、皆さん誤解しないでください。すいません。はい、ということでですね、次私ずっと今回こう定食っていうか、こうご飯主食みたいな感じで作ったんですけど、次はなんか多分私アサイーボウルが私好きなんですね。で普通にプライベートでもスムージーとかアサイーボウルとかを普段からお家で作ってるんですけど、なんかそれをみんなレシピ知りたいとか作ってみてほしいって言ってくれるリボンの皆さんとかもいらっしゃるので、いつかその私が普段から作ってるアサイーボウルとかも公開できたらいいなって思うし、あとは一つの夢がケーキワンホール作るっていうのをいつかやってみたかったので、これは多分一人で作っても楽しいし、多分メンバーとみんなで作っても多分楽しいなっていうふうに思うので、なんかこういつかの記念日だったりとか、なんかそういうちょっと特別な日になんか自分で作ってみんなで食べたいなっていうふうに思うので、それもいつか叶えられたらいいなっていうふうに思います。もし作ってほしいものだったりとかやってほしいことがあったら、ハッシュタグリクエストトゥリノで皆さんコメントしていただければ、私次何したいかなっていうふうに参考にさせていただきたいと思いますので、ぜひぜひコメント欄だったりとか SNS につぶやいてください。お願いします。はい、ということで今回は私は料理を作りました。よかったって思った方、作ってみたいなって思った方、まあいっかってりのちゃんの口癖なんだなって思った方、また見たいよって思った方はグッドボタン、そしてコメント、そして高評価お待ちしております。チャンネル登録もお待ちしておりますので、ぜひ皆さん、押してくださいね。多分ここら辺にあります。なのでぜひポチッと押して通知もオンにしてください。よろしくお願いします。ということで以上、医師のりのでした。バイバーイ。